今回は皆さんに青い色の宝石の話をします。ブルーサファイア、ブルーダイヤモンド、パライバトルマリン、ブルースピネル、コバルトスピネル、アクアマリン、タンザナイト、ラピスラズリ、アウイナイト、ベニトアイト、ではそれぞれの青い宝石についてお話ししましょう。カイアナイト、もう15年ほど前でしょうか、アオイナイト、ベニトアイト、カイアナイトをスピリチュアルな青い石の三種の神器のようにお伝えしていた時期がありました。当時初めて私がカイアナイトに出会った時に、落ち着いた安定感や揺るがない静かな自信のようなものを感じました。体に力を入れすぎずに、心の底から安堵感にあふれるありのままの自分、不安や迷いがない落ち着き、そう、これまで考え込んだり決断しかれていた自分という人間から迷いを消し去ってくれるような安定感、この落ち着きは何だろうと、かといってそこに甘えはなく感情のブレがなくなりました。自然に直感力のまま動ける自分にも嬉しい驚きでした。純粋で素のままでいられる、そのままの自分で自分を表現できて楽しいとまっすぐに言い切れる、取り繕わない生き方ができる、気性がまっすぐなカイアナイト、ディモルチェライト、青い色の石でもこれほど吸い込まれる石はそうないと、心の奥に飛び込んでくる石、自分が信じた道をまっすぐに進んでいける、気負いもなく軽く明るい心で夢や志を素直に貫いていけると感じる石、自分らしい夢をさりげなくバックアップしてくれる、自分を諦めずどこまでも明るく信念を貫き通せる不思議な力、魔法がかかったみたいに夢を夢で終わらせない、ピンチをチャンスに変えられる自分に目覚めてきます。ディモルチェライトに出会った瞬間、自分の人生を自分らしく歩いていける方法を知らぬ間に身につけている、好きだと感じた。ディモルチェライトに出会ったら迷わずゲットしてください。穏やかにあなた自身のこれからの生き方を見守ってくれます。グランディディエライト、私が初めて出会ったのはハートのグランディディエライト、やはりもう12年以上前でしょうか。当時は鉱山が枯渇して生産量が望まれない第二のパライバトルマリンとも言われていました。なぜかパライバと比べると目に見える存在感が少し違う石の魂に、自分のハートに矢を射抜かれました。また当時お客様もお一人お一人がそれぞれに合うグランディディエライトに自ら惹かれていく、不思議な魔力と引力を発する石だと感じたものです。つかみどころのない自由で心軽く舞い踊っているかのような楽な自分、そう、それは肉体心魂が一つに同化して地球を超えて重力のない宇宙に住んでいるような自分、そこには軽やかに色とりどりの光の花が舞っているような幸福感と自由な生命力を感じる世界、そういうグランディディエライトの性格に引き込まれたら運命ですね。インディゴライトトルマリン、インディゴカラーの濃い青のトルマリン、この石を手にすると直感力が優れてくるという、感性が高まり潜在能力が目覚めるインディゴライト、その感性感覚は発想やひらめき、精神性が高まり冷静もさらに高まっていく、この色が意識性を高める宇宙の色だからでしょうか。トルマリンの中でもとても希少価値が高いです。鉄イオンによって発色する藍色のトルマリン、インディゴライトトルマリンに出会ったら直感力を信じて、その宇宙の色とエネルギーを素直に受け取ってほしいというメッセージを感じます。それはあなたの中にある感性が目覚めるカウントダウンが始まっているから、不安は消えていき、空のエネルギーに満ち溢れ、感受性に満ちひらめく、自分の直感力で判断決断ができる嬉しい驚きを感じてみてください。ブルージルコン、ダイヤモンドに似た輝きを持ち、求めやすい価格と高度も 6.5 から 7.5 と扱いやすいため人気上昇中です。ご存じない方がほとんどかもしれませんが、実はこのジルコンは地球上で最も古い鉱物の一つです。ジルコンは世界最古の鉱石と言われ、最初に形成されたのは44億年前だと言われています。恐竜の足音が聞こえる太古の昔から地球に存在していたのです。宇
宙の始まりは138億年前、地球は45億年前から46億年前に形成されたと考えられています。オーストラリア西部で見つかったジルコンの粒子が43億7400年前の地殻の形成と同時に結晶化されたという研究結果も出ているそうです。人類よりもはるか昔に地球の誕生に関わる年代にジルコンが存在していた。なんというロマンを感じる宝石でしょうか。美しい澄んだブルーに虹色のきらめきが花を添えます。爽やかで美しいブルーの中に秘めたフラッシュ輝きは心の底から悲しみを取り除くとも言われています。ブルーアパタイト、目が覚めるようなパライバよりも鮮やかなブルーの存在感、爽やかなのに落ち着いている、重苦しさもなく自然体で存在している、軽すぎないのに重力も感じないけれど、そのインパクトのある色目の存在感はありのままの自分の姿でいいと素のままのアパタイトが語りかけてくる。ただ美しいだけではない、目に鮮やかなブルー、自然なままでいいけれど自分というものを持っている。それはアライバでもなくアウイナイトでもなく、自分にしか出せない色と存在感と個性があるから、肩の力を抜いてあなたらしくていい。時に脆くても、時に思いが強すぎて言葉に詰まっても、あなたはあなたであることに変わりはないのだから、取り繕わずあなたのままでいて。そんなブルーアパタイトのささやきが聞こえてくるようです。アイオライト、和名を金星石と言います。スミレの花のような青い紫色、ギリシャ語で青紫、イオスというスミレという意味です。鉱物名はコーディエライト、見る角度で青紫、黄みがかったグレーや透き通った透明など多色性を持ちます。人生の羅針盤のような道を指し示してくれる石と言われています。私が二十歳頃に出会ったハードカットのアイオライトがこちら。19歳でハシカになり、体重が30キロを切っていたというのは皆さん信じられないかもしれませんが、自分が生きているのが精一杯で不安が全て。なぜかこのアイオライトに、自分の夢を諦めないで前に進んで一歩ずつでいいんだよと言われているような愛あるメッセージが聞こえてきました。そう、19歳の時に夢を諦めずにあるべき自分の姿のままに生きよと、今ある私はこのアイオライトに導かれて、あるべき姿の宝石商になったのかもしれません。モンテブラサイト、5年ほど前あるバイヤーから電話がかかってきました。現地からでした。今アクアマリンではなく浅瀬の海の色のような石を持っているのですが、レア中のレアです。その時に本当に海が見えました。緩やかな海の水の色、2ピースあると言われて、分かったと実際に見ていないのに仕入れることにしました。海外なのになぜかその石が自分の手元にいるような不思議な感じがして、2ピースとも仕入れると自然に電話で返事をしていました。お店に来て、そのおおらかな大海の水の色、明るいミントブルーに魅了されました。ゆったりと海の水が自分をオーラのように包んで守ってくれているような初めての感覚。このモンテブラサイトはレア中のレアどころか、この大きさと透明度からしたら存在しえないのかもしれません。ターコイズ、ターコイズ、トルコ石は独特な魅力がありますね。ホピ族、ナバホ族、インディアンのお守り、こちらはセトナのインディアンの保留地に行ってなかなか譲っていただけなかったコーン娘というトルコ石のお守りです。現地ではトルコ石、そして山サンゴと呼ばれる赤いサンゴと合体してキーホルダーやビーズのネックレスとかよく使われています。歴史は長く深いです。また12月の誕生石でもあります。中にはハウライトといってマグネサイトという石を一度粉にしてブルーの色付けをして練り上げた偽物のトルコ石もあるのでご注意を。天の神が宿る石、ロイヤルブルームーンストーン、青い月光と虹を持つロイヤルブルームーンストーン、その内に秘めた美しさと神秘は実際に月にも存在するというムーンストーンだから、心が芯から落ち着き感情を穏やかにする。青いシラーが神秘さを増す。これまでの不安を癒し安定した心に導いてくれる。感性を高め直感力にも目覚める。青いシラーや虹色のシラーは幸せを引き寄せると言われています。感情のアップダウンを落ち
ち着かせ、肩に力を入れなくても静寂で真の強い生き方が自然に身につくのだと、幸せを導く青い月の光がまるで月光浴をしているかのような落ち着きと心地よいエネルギーであなたを包んでくれます。ローレン・トーマサイト。2019年マダガスカルで発見された最も新種のジェムクオリティの透明度の高い宝石、コバルトブルーとグリーンイエローの2色星は夜の海の色、深い青に月明かりで黄色の月光が海に差し込んでくるようです。夜の海に潜るとオレンジ色の光が水面の下にほのかに光るそうですが、闇に光るその情景をこの一石に映しているような、海のさざめきを聞いているかのような奥深い魅力を感じます。静寂の中で響く波の音が聞こえる、潮風が漂う自然な世界に引き込まれる、どこまでも静かで幻想的な世界、夜の海のような無重力の空間に宇宙を感じさせる別世界、その宇宙がこの小さな一石の中にある。ブラックオパールブルー系。ブラックオパールは人生の転換期に現れる石です。鮮やかな七色や燃え上がる赤もなかなか手に入らない個性と魅力がありますが、ブルーのブラックオパールも何とも言えない清々しさと安定感を感じる石です。ブラックオパールの魅力に心を傾けた瞬間、あなたの潜在意識の中で眠っていた能力が目覚め、才能が開花します。それも一瞬で。仕事や運勢を切り開く地球の青の色、自分を信じるあなたにブラックオパールが全力で、しかも一瞬で後押しする。あなたがこれまで意識していなかった自分自身の才能や可能性を開花させ、ゆったりとした流れで守りと攻めを自然の流れで繰り返し引き起こし、チャンスを引き寄せます。そして前へ進めと背中を押し、上へと引っ張り上げてくれる、ひたすらエネルギーを注ぎ込んでくる、奇跡が起こる安定の守り石です。夢や目標への羅針盤、人生の心強い味方となる縁を感じたら手放せない究極の一点を感じてみてください。いかがでしたか？青い宝石といっても冷たい青ではなく、あなたを天に引き上げてくれたり、大地に確固たるあなたの存在の意味を指し示してくれる地球と空の色。宝石はあなたを映し出す鏡です。そして本物の宝石はあなたがその存在の尊さに気づいてくれることを知っています。内に住む輝く自分を自然に感じられるのがあなた自身の本当のお守りとなる宝石です。そしてその宝石はすでにあなたの心の中で輝いているのです。青い色は典型の色、人類が最初に認知した色だと言われています。誠実調は知恵を象徴し、冷静を高める色、疲れた心を沈め洗い流してくれる青い色の宝石、あなたの魂のレベルを高め、あなたが今生きている使命と自分自身を信頼できる自信となる、あなた色の青の宝石に出会って。今回も最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。えいちゃんでした。